お、あれ？オートじゃなくなった。ハイトになった。指読みばあさんがお別れだよって言ってたよ。ちょっと待って、円卓が崩壊したとかある？ちょっと、まずレベル上げよう。22万か。いや、2個上げた方がいいよね。体力上げとく？どうなんだ？体力な気がする、これ以上。あと3万ね。で、体力を上げていきましょう。はい。で、まず頭外して、どうしようかな。ラダゴンはつけとこうね。よし、これでいこう。で、まず、確かめたいのは、ケイリットの方だよね。ここ燃えてんだよね。あれ？いや、でも大ルーンは手に入んなかったな。あいつは、持ってなかった。大ルーンを。で、ケイリットの方に、いる？いるぞ？え、どうなんのこれ。普通におるー。別人格？別人だったの？あ、なんも言わんわ。はい。じゃあ、あと、円卓行って、様子見よう。行ける？そもそも。お別れだよって言われちゃった。いけるわ。お、なんだ？双子の老婆からだって。セルヒバーさん。あ、まずあれだ。追憶もらったから。あー、ちょっと、え？ありゃー。マジかよ。ちょっと待って、交換はできるんだ。力は得ることできるんだ。これどう見てもね。で、黒危険の、あ、カエル。進行形か。運命の死を宿したマリケスの黒危険。その大いなる抜け殻。陰謀の夜に死の一部が盗まれた後、マリケスはこの剣を自らの内に封じた。もう二度と誰にも死を盗ませぬように。それを出しちゃったんだね。専用戦技運命の死。その残滓を解放し、体験を地に突き立てて無数の刃を生じる戦技。扱ってきてたね。ダメージを与えるとともに最大、ああ、最大 HP を減少させ、ごく短時間の間、HP を細かく削り続ける。いやらしい技だったな。まあ、いらねえ。あ、これは？あ、これ祈祷だ。はい。了解。まあ、いらねえか。はい。ピクリともしねえ。OK。で、セルフィーバーさんのところで、あ、ヒューグってさ、鍛冶屋のことだったよね、これ。これこれ。飛ばしちゃった。I'll try and talk him round next time. I know he was given this great entreaty to craft a weapon which could slay a god. Though I can't help but think of it as a curse, a fearsome curse, put on him by Queen Marika. And if that's the case, I'm not sure there's anything we can do. マリカと約束して神を殺す武器を作るって言っちゃったから、まあ、俺が王になってもうやめてもいいよって言えばいいんだよね、きっと。わかんねえけど。うわぁ、円卓が。Who are you? え、あ、ちょ。I must be a blacksmith. Now,
Let's get smithing. 忘れられてるんだけど。壊れるって言ってたけど、マジ壊れちゃったみたい。Could you tell me what happened? Why is the round table burning? In ruins. Why does that girl weep for me?うわ、悲しいな。こうなっちゃうんだ。了解した。で、毎度のことだけど、開いたかな、どっか。開かないわ。開かないのかな、ずっと。イベントをやっていないのか、本当に開かないのか、どっちなんだろうな。まあ当然フィアもいない。で、セルフィーバーさん、あとギデオンはずっといる？なんか変わったかな？あ、いない！あれ？ついにギデオンすらいなくなっちゃった。うわ、マジか。マジかとマリカ似てる。新しいものが買えるようになったっつうのは大丈夫？ずっとこのポーズ、なんだろうね。因果性原理わかんねえ。何が増えたかわからん。買ったセットはいい？誘惑の技、自動的に反撃するだって面白。オータル性防護、性カット率を高める。まあお金貯まったら来よう、買いに来よう。え、なんだろう増えたの。ニューのマーク欲しいね。いきますか。じゃあそのハイトのオートじゃなくなったんだよ、ローデイルが。いきます。ではどうしよう。武器をちゃんと入れ替えよう。まあ基本的にはシシルルでいいはずなので。いやーで、死よ、なんかこの世界に死が充満したみたいなこと言ってたからさ、至る所がなんか変わってたりするのかもね。まあ、でとりあえずあれ、さっきどこだっけ、俺が飛んだところ、あれ場所わかんなくなっちゃった。あれどこだったっけ。ここっぽい。いきます。灰の王とローデイルで、ここから改めて黄金樹まで行くのかな。灰が舞ってる。だからその黄金樹のトゲが、あ、ドラゴン、まあ、トゲが燃えて灰になって降り注いでんのかな。行く先が分からんね、これ。何があったとこだろう、これ。中庭、あれ、あ、下にいるのか。ドラゴン、乗れないわ。トレントともう長いこと会ってない。乗ってくとかじゃないよな。登れそうではあるけど、あれ通れる、なんかいる。
足音みたいなするね、なんかね。まあいきなりこんなとこ通るやつとはちょっと違うか。橋があるぞ。あ、でもなんか覚えあるね。なんかゴウンゴウン音がする。え、いきなりこっち来てよかったのか。え、何が動いてんのこれ。あー、ガゴイルだ。いや、なんかいきなりこっちじゃない気がする。あのはしごから侵入するのだろうか。なんか音楽も物悲しいし、え、入れる？いや、全然もう分かんない。何があったとこだ、これ。あれ？穴？え、なんだ、俺。マジで？ちょっと行ってみっか。そこ入ってみたらね。アイテムがある。敵はいないのか？色褪せた。読めない。金輪際。違うな。行くぞ。え？あ、これ普通に地下行くだけか。あ、なるほど、こっからこれ取るんだったんだ。あ、これなんだ？ 2だよ、2。おお、HP アップだって。なるほど。まあ、必要な時来るだろう。先にこれ取ってれば。下を行く人もなくない？あいつらずっといるね。なんだっけ、イミステゴだっけ。イミステの地下。あ、埋まっちゃってるよ。あら。入り口が変わった。だからあそこが空いてたんだ。じゃあ上戻ろう。燃えてんね。あ、なんかいる。いや、もうでも、黄金のため、なんか迷ってる。そろそろ変わるよ、王が。飛べないのかね、足元まで。なくなってるか。ぽいね。一旦、この辺にあった祝福が消えてるっぽいね。改めて行かないといけないんだ。あれ、これ今行ったとこだっけ。そうか、さすがにそうか。やっぱさっきのはしごだったのかな。普通にガーゴイルがいるとか参るな。雑魚的扱い、あれが。なんかでもアイテムとかありそうだよね、まだ。このエリア内に。いや、マジ物悲しい。
あれだけ栄えた王とも今やみたいなね。侵入できそうだけど、これいっちゃん最初のところか。もう閉まってんだ。お、これ、あ、これも取り直しになってるんだ。ローデイルを一からやることになるとはな。行こうか。どうなってる？変わった？これ戻り道だっけ？戻り道な気がするな、これな。敵影なしよ。この外でなんか俺ツリーガード、異形のツリーガード倒した気がする。うわー、全然人気がない。悲しいな、なんかマジで。城壁の外出るんじゃない、これで。降りれる？降りるのか。初号機早いね、動きが。出ちゃってるよね、これ。だから、ああ、そうだよね。あ、ここは生きてたんだ。 OK、 じゃあ戻って進もう。どこだっけ、これでいいのか。ので、こっちではなくて、で、なんか笛吹くやつがいた気がするんだよね、この先に。パプーっつってね、吹いてたよね、ずっと。いそうにないけど、今は。うわ、ほんとに灰しかない。いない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 。夢みたい。そうね、ドラゴンはあれ何なんだろう、化石なのかな。こんな道あったっけ。いや、特にだな。いや、上、浮いた方がいいか。あ、いや、もう降りるしかねえのか、これ。埋まっちゃってる。じゃあ、やっぱさっきのはしご行くしかない感じか、これ。ぽいなぁ。あとなんか階段登れそうなとこもあったけどね、さっき。見かけた気がするよ。うわ、入れねえ。見覚えがあるようなないような。
はしごを登った先に行くのと、階段があった気がするんだけどな。発狂？やっちまった？武器さえあれば？え、何の話だ？これを渡っていくとかないよね。あったりして？通れないわ。埋まっちゃってる。さっきも拾ったな。これガーゴイルの足音か？あ、通れんの？違うか。あれ、俺階段どこで見たんだろう。階段っぽいのあるなっつって記憶に残ってるんだが、じゃあはしご登ってっか。あれ、いける？あ、これはしごか。ここがそうか。オッケー。どうやらこれがルートっぽいのか。足音がすごいよな。その高さは降りれない。道なりに行くしかないか。ここな、敵が待ち伏せしていたとこだと思うんだけど、いないわ。マジ何もいねえ。ガーゴイルいるからな。あら、祝福どこ？友人。ん？降りんのかこれ。あ、ガーゴイル、そういえばもともといた気がするね。雑魚敵みたいな感じで。そこから降りれるのか？レバー。どっか開けたんだろうな、一回な。そこから飛び降りるんだろうか。いる。アイテムが落ちてる。あ、円卓どうなったんだろうね。円卓どこだっけ？この辺じゃなかったっけ、ガゴイル。もともといたの。唐突に。どうしたんだ急に。穴？え？何すんの？穴って。お、なんかあんの？わからん。闘技場じゃないんだよ、行くのは。あ、花がいる。降りれる？ん？そっちが俺行った記憶ないわ。飛び降りるのか、そもそも。いや、高すぎない？こうなる前に行きたかったね。こっちじゃない気、あ、ちょっと見に行くか。こっちじゃない気がするんだけど、関係ない気がするんだけど。降りれる？どっからか。ちょっと暗いね。
いけそうではあるな。裏切り者？違うのか。降りれないのかこれ。下降りないとアイテムあんだけどね、橋のところにね。違うんだ、これルート違うんだ。あれ橋できてない？前ら橋なかったよね。木が燃えて橋になったっぽい。一応上も見に行く。いや、さすがにもう何もないんじゃないかと。闘技場があるだけだから。燃えてんね。トゲだけじゃなくて。倒れてんね。光線の時間だ。あれ開く、え？何があんだ？あ、闘技場。対人戦かなこれ。決闘。闘技場のマリカ像に触れることで闘技に参加し、他プレイヤーと対戦できる。オッケー。1対1だって、決闘は。オッケー。やらないです。これか、マリカの像。これが最近のアップデートで追加されたってやつか。いや、これで円卓にあった像からもなんかいけるようになるのかな。アイテムじゃねえ。あんの？いや、多分もう取ったんじゃない俺。よし、戻ろう。ここ、あれじゃない？トゲトゲのさ、ナックル取ったんじゃなかったっけ？で、下降りて、橋渡ろうぜ。アイテムあったから、なんか。この状態になんないと、いけねえってことか。でも、向こう側に行かないといけないんだよな。向こう側に降りる方法が。うん、いや、木がね、やっぱ、落ちてるわ。これ高いよね。あ、そこから降りていいのか。あ、いけそう。ようやく通れるようになった。なんかいっぱい花もいたけど、なんだろうね。貴重なアイテム、ようやくいけるようになった。お、6、え、今さら 6？ 今さら6だ。花いっぱいいたよね、なんか。痛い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 。燃えてる、めっちゃ燃えてる、めっちゃ燃えてる。うわー、モーションが見えん。あ、外しちゃってんだ。インつけとこう。あ、ダメか。何がいいんだ？知力？違うな、なんだっけ。進行か。まあとりあえずいいか。
6花6番、いえ、ちょっと特にだな。え、石あっただけだな、これ。鍛える石。先になんかあんのか？いや、難問の先よ、これ。墓地があるぞ。うっそでー。あ、そういう意味かな。墓地って。よし、じゃあ、ちょっと待って、戻った方が早くね。いや、わかんねえから。あ、いや、上でも通んないといけないから、ちょっと一回逃亡また。こっから？こっから？こっちか。いやー。戻るわ。戻れんのか、そもそも。一瞬ロボットみたく見えたね。煙い。とりあえず黄金寺に向かうんだと思うんだが、行けんのか？もはや道が分かってない。登る。死の予感。飛び降りたらやばいだろうな。これゴッドフレイいたとこだっけ。いいのか。ルート的にこれで合ってるっぽいな。うん、ゴッドフレイと戦った場所な気がするんだが、いや、マジ戦闘とか全然ないから。あと黄金寺にたどり着け。あ、なんかいるな。ギデオン、おい、お前。すぐそういうことする。いねえと思ったらこんなとこで待ち構えていたのか。俺が王になるのを阻止してるの？早いな。なんかすげえ減ったよね。ご了承ダメってこと？反撃するやつか、これ、多分。早いな。あれ、効果消えんの待たないとまずいってこと？さっき読んだやつじゃない？ゆびゆみばあさんのところにさ、乗ってたやつ。うわー、円月輪。どうしよう、やりにき。こんな感じか。
うわー減る。いや、わかんねえか。別にその、ダメージ当てると反撃食らうやつで、やられたかどうかわかってねえから、ご了承するべきだ。めっちゃ減るぞ、それ。あれ食らったのかな、さっき。いや、全部、一撃が全部痛い。うわ、減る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 。めっちゃ減る。魔法カットの方がいいってことよね、多分。2年だな、これまだな。魔力、こっち？こっちかな。進行もいらんし、ガチガチに固めよう。外しまえ。うん、これでいいかな。あと、どうしてもダメだったら、また兜をかぶろう。ギデオンな、ずーっと、味方っぽくて、王の居場所を教えてあげようつってずっと思ってたのにさ。なん、ん？やっぱ反撃もらってない俺。カウンターもらってるっぽいね。あの魔法を使われる前に。あと射程とかあるだろうから、近づきすぎるととかなのかな。あれ使われる前にさ。あ、やばいやばい。しゃがめば避けられるかなとか思ったけど、そうではなかった。あれが減る。止める。ダメだ。止めらんないね。出血はしてる。減るー。You thought well until now. しゃあねえな。ラダオンつけちゃうよ。やられる前にやる。バンバンひるませる。うわっ。You thought well until now.わ、すげえ、何でも使えるじゃん。それ神肌のやつじゃん。あの円月輪、何の誰の技なんだろうな。いや、もうガツガツいくわ。最後スタミナ切れてたね。帰ってくんだ。これご両親せんと避けられないからな、魔法が量多すぎて。まあでもいけるっしょ。よっ、待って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 。魔力カットつけとるんだが。
シンプルなあれが一番痛いってわけね。時間差で来るんだな、あれ。あー、すげえ爆発。早い。うわー、やべえ、普通に強えぞ。回復量もすごい、聖杯瓶の。いや、俺はマリケスを倒した男だよ。ビデオにマリケスは倒せねえだろう。当たってないのに連射しちゃダメね。連打しちゃダメね。なんかこう対人戦というか、そのね、サイズ感が同じだとなんかゴリ押ししたくなる。カウンターかなあれ。うわー、カウンターっぽいな、やっぱな。あれ使われた後どうするんだろう。体力が多い敵ならではの肉を切らせて的な技になってるね。あれは止めた方がいいな、多分な。だからはい、うわ、それがシンプルに強え。出の速さとその剣いらなくね。あのシンプルレーザーやばいね。氷属性、水属性。ギデオンよ、俺は結構好きだったのに、ギデオンのこと。うわ、ちょっと待ってよ、どのタイミングこれ。近づきすぎるとか。近づくとだとすると効果切れるまで手出しできねえぞ。やっぱ使われたらアウトな感じがするんだが、現状。連射するんじゃないよ、それを。使いやがったな。ちょっと待って。 You fought well until now. あ、新しい技使ってる。マジボタン1個で出してそうな、あのシンプルなレーザーが一番怖え。4連射してくるし、一発で6割か。それあかん。しかも意外となんかホーミングしてない。うわ、ちょっと待って、いやらしいな、それめっちゃ受けにくいじゃん。ダメだって、それ使っちゃう。あ、でも横動いてれば食らわないのか。
基本的にはこれで食らわないのか。それは食らう？食らいそう。なんか当てると光ってるんだよね、リングが。連続して当てるとことかかな。ダメな気がする。あいつジェスチャーしてきたぞ。やらしいなお前。捨て台詞が嫌だったな。百地の王爵？手ついてない？あ、この仮面なんだ。兜、鎧、小手と足。15万。HP 上げるか。特殊能力は？ギデオンのやつ。無数の目と耳が散りば、目と耳、ああ、なるほど。百地境ギデオン・オーフニールの装束。地とは自らの無知を知ることであり、知ることの終わりなきを知ることである。だが女王マリカの意志に触れた時、ギデオンは恐れてしまった。あるはずのない終わりを。そういうもんなんだ。はい。HP 上げよう。はい。ばあさん、指見ばあさんが、そうか、これその場所か。どういうルートだったっけ。なんか伝ってくんだっけ。よし、黄金寺に向かうぞ。ここ行くんだっけ。違う、降りるんだっけ。いや、こっちはない気がする。ばあさんがもう生き残りいないのかな。各地にばあさんいたけど、どこだっけ、いたの、よく見かけたの。橋渡る前とかにいた気がするんだけど、あ、どこもいないのかな、ばあさん。いないっぽいね。地下にもいたよね。あ、いるいる、ここいる。根っこの。ばあさん、根っこのばあさん。こっちではないか。倒れ方が嫌だな。あっちか。そこ中通ってあの上か。でモーゴットがいたのか。
そういえばって感じだけど、あ、違うな。上？上行ってって感じ？戦闘らしき戦闘なんかもうなさそうだよ。ミケラとマレニアはねえ全然違う場所だし、行ってない、なんかあのクリアしそうな感じするんだけど、そろそろ。まずは幸運砦。ここは別に敵はいなかったんだよな。本棚みたいになってて、本棚ですか、図書館みたいになってて、あ、なんかある。え、戦闘あんのこれ。まだオーゴンジュの回復、これだ。 HP を膨大に回復する、周囲の味方含めだって。ヒーラー用のやつだわ。聖杯瓶戻しとこう。11の3。はい、メッセージで、この、うわー、もやもやしてんな。モーゴットはいねえはずなんだが、誰がいるんだ俺。怒りがあるぞ、諦めるな。え、誰がいるの。マリカそのものがいるとか、わかんねえ。いきますよ。And hard didst thou fight, tarnished warrior, spurned by the grace of gold. Be assured, the Elden Ring resteth close at hand.Alas, I am returned. To be granted audience once more. Upon my name as Godfrey.The first Elden Lord. スタンドついてる。ゴッドフレイ一回戦ったけど同じかな。音楽的にかませではない。長い。パワーアップしそうだしな。
ちょっと挑戦してみて、まあ時間があれなんでね。スタンド何なんだろうな、あの虎っぽい。出血狙いがいいのかな。早いな。すごくシンプル。早い。こんな当ててる余裕ないだろうからな。あと変身しそう。またそれ早いな。切腹の方がいい可能性ある。早い。もも余裕はぼちぼちある。わあす、うわあ走ってきた。長い。戦技ぼちぼち当てれるけど出血までいけるかどうか正直わからんが、一段止めをちまちま当てていく感じ。二刀はリーチねえからな、当てる場所見つけるの難しいんだけど、正面からでこの射程をうまく使ってチクチク当てられるかもしれない。ダメ。おお、意外と食らわね。見逃してくれる。大ボスたちはみんな待ってくれる。うわあ、うめでし。両刃の斧だったのに片っぽ割れてるんだあれ。とりあえず変身するだろうからそこまで見てみたいね。バリア使ってなかったわ。結局ああ戦技難しいな。あの早い叩きつけが戦技で避けれたっぽいからな。当たり判定がちょっとずれるっていうか。どのくらい使っていいのか。早いんだよそれが。でか、威圧感やばい。長い。当たってねえ。ああ違うんだな、足踏み後ろステップじゃダメなんだな。斧がねやっぱ片っぽ折れてるよねこれ。なんだ、 HP ちょっと上げるか。ラダゴンやめてこれにしよう。あと物理か。
これか。でいいかな。聖杯瓶の回復量アップ結構優秀じゃない、なんか。一回でなんか結構ほぼ満タン的な感じになってる気がする。気がする。かぶるか。サムライ。とりあえず変身まで見たい。隙があるの、あるのかないのか。早いんだなあれ。やばい。まとわりついてます。減りすぎじゃないですか。うわー、なんだそれ。ワープした、やばくなった。足踏みやばすぎん。うわー、まだある。くわー、意外といけそう。足踏みは横ローリングだね。後ろに下がると食らっちゃうね、まあ、もうちょっとやってみてダメそうなら意外といけそう。まとわりつきでいいのかな。いやー、逃げるな。うわお、うっそー。それ覚えとかないとダメだね。飲んでる場合ではなかった。シュトロハイムに多分今怒られたね。飲んどる場合かーっつって。斧を突き刺して抜く時のあれがやばいと。あとまあやっぱカットシーンは入んなかったけどパワーアップしてたっぽいよね。足踏みやばかったね。うわー、減る、めっちゃ減る。出血。うわー、
これでパップしたんだ。もうあーいやわかんねえ。うおー範囲すごい。いやー範囲だから威力そうでもない。端っこすぎてやりにくい。あー2回来る。やばい。フローイ。うわーい。止めに来る。今まで優しかったのに。ずっと優しかったのに。I've given thee courtesy enough. Now I fight just horror loose.また名前変わってホーラルーになった。やばいやばいやばい。うわー、はー、うわうわいー、めっちゃ投げ、めっちゃ投げ。うわぁ、ちょっと。ホーラルーって名前聞いたことある気がするんだけど。うぅ、よぶちょぶちょぶ。なんかセロー州を生贄にしたのか、あれもう良いっつってずっと突き従ってたけど、セロー州ホーラルーってどっかで聞いたことある気がするんだけど、なんだろう、なんかに名前載ってるかな。まあそんな感じですね。まさかラスト投げキャラ来ると思わなかった。いやラストかどうか分かんないんだけど、すげえラスト州は感じる。また次回ちょっと頑張ろう。投げタイミング、まあ、全然わかんなかったな。まあ、次回、ホーラルー？ホーラルー、なんだろう？どこで見た？ホーラルー。いや、わからんな。ゴッドフレイが蘇って、ゴッドフレイは実はホーラルーでした。獣の司祭は実は何だっけ、マリケスでした。マルギッタモーゴトでした。もう名前多すぎだろう。
まあちょっとね、今回はここまでにして、次回ホーラルーゴッドフレイ頑張って倒そう。そうすると黄金樹にようやく入れるのかな。どうなんだろうね。本当にラスト集感じるんだけど、ミケラとマレニアがまだ終わってないんだよ。こっち行くことになるのかな、また。まあそれは進めていけばわかるでしょう。ということで今回はここまでにいたします。また次回。それではまた。